近年では配信活動をするママさんも増えてきており、ゲーミングチェアも各方面から人気が出ています。今回泥被害に遭ったのは一致のゲーミングチェア。泥ママの末路とは？それではご視聴ください。6万円のゲーミングチェアを盗んだ泥ママ。配信中に泥ママのがexplosion。速報。ゲーミングチェア爆発により、泥ママの決大惨事。何事だよ。タイトル詐欺だったら許さんぞ。詳しくサンクス。なお泥ママ、現在病院なう。すまん、スペックから頼むわ。オケ。私、40代半ば、子供は小学校5年生の娘1人、そして同い年の夫との3人暮らし。泥ママ、私より少し年下、30代後半。子供は小学校低学年の息子が1人で専業主婦、こちらも夫婦、子供の3人暮らし。前提として、私も泥ママもゲーム配信をしており、フォロワーはそれほど多くないものの、それなりに活動していたんだ。私は在宅の仕事の合間に趣味で、泥ママは専業主婦でお小遣い稼ぎをしたいから、という感じでそれぞれやっている。知り合ったきっかけは SNS のコミュニティで、同じように子持ちでゲーム配信をしており、好きなゲームも同じだったから、かなり仲良くなった。どっちも子供が学校に行ってる間とか、子供が寝ている間に、趣味でひっそり配信する感じで、そういう面でも共通点があったんだ。二人で共通の秘密を共有してるみたいな、妙な一体感が生まれ、短い時間ですごく親密になったよ。最初はネットだけの付き合いだったものの、ある程度交流が続くとオフ会がしたいという話になり、そこでかなり近い場所に住んでいると知る。そうしてお互いに頻繁に会うようになり、お互いの家に遊びに行くことも増え、私は身近にいい配信友達ができたととても嬉しかった。しかし、リアルで会うようになってから、泥ママの本性が見えてきてしまうようになった。家に来て配信環境を見せてほしいと言われ、泥ママに機材を見せることにしたのだが、いいなぁ。私専業室で自分でこういう機材、買えないんだよね。自分でこういうの揃えられるの羨ましいなぁ。最初は特に気にしてなかったが、泥ママが私の配信を見に来る時も、あれ？マイク変えた？音が綺麗。イッチさんがこういうの変える環境で、配信の環境が整ってて羨ましい。私もマイク欲しい。イッチさんのおするでもいいから、私の配信用にちょっといいのが欲しいなぁ。というようなものが増えてきた。コメントもリアルも口を開けばこんなことを言うから、正直なところ、直接よこせって言われるよりきつい。うへぇ？泥ママ察してちゃんタイプか。結構面倒くさいな。ネットだけって相手のいいところしか見えないし、深く知らないからこその距離感ってあるんだよな。本当、会わないでネットだけのお友達だったら、まだ仲のいい人同士で終われたのかなって思える。あまりにもあれが欲しい、これが欲しいが多く、一度だけ誕生日に配信機材をプレゼントした。これで少しはおとなしくなると思ったら、イッチさんがくれたヘッドセット、すごくいいよ。ねえ、私、顔出し配信してみようと思うの。イッチさん、顔出してないなら、カメラとか使ってないでしょ。よかったら貸してくれないかな。というように、要望が増えた。一致、泥ママ体制なかったんか？何か与えればかもられるに決まってんだろ。これに関しては本当にやらかしたと思ったよ。というか、一個あげたら黙るって思い込んでたのも、なんだか恐ろしい。カメラに関しては、ごめんね、配信では顔出ししてないけど、カメラは仕事で使ってるんだ。だから貸せないの。と、しっかり断った。しかし泥ママ、引かない。この前遊びに行った時に古くて使ってないの。1個あったじゃない。それでいいからさ。それに多少画質悪い方が肌の感じとか年齢もごまかしやすいし。ね。使ってない方ならいいでしょ。と、他のカメラを貸してほしいと言ってきた。確かにもう一つカメラはあるが、そっちは万が一の予備として保存している。貸せないこともないが、正直嫌だった。ただ、この手の話に疲れていた私は、気が向いたらね、と、曖昧な回答をしてしまったんだ。はい。バッチリやられました。無能にも程があんだろ一致。泥の兆しあったんなら距離をけよ。いやー、正直、こういうスレとかたまに読んでたけど、あの泥ママはくれくれしてくるセコママ程度だと勝手に思い込んでたんだよね。甘かった。実際、詐欺被害や知人による盗難被害は自分なら大丈夫と思って、逆に泥云々を小馬鹿にしてるタイプほど騙されやすいようです。泥ママ、私の家に遊びに来た日の夜に、
初公開。顔出し配信。旅。ってタイトルで顔出し配信したんだよ。カメラの画質がちょっと悪いこともあって、本来の見た目よりもかなり若く見えてたもんで、配信を見に来た人たちはよいしょしまくる。泥ママはそれに対してかなり気を良くしたみたいで、年齢今まで言ってなかったけど、実は23なの。とかサバ読みやがった。画質が悪くても、無理がある。30半ばだろ？ずうずうしいにも程があるわ。っていうかやべえと思ったら家にあげんなや。いや、ごもっとも。この時の自分をコブラツイストしたい。なおコメント欄、さすがに困惑してた。もうちょっと上だと思ってましたとか、カメラ越しだと大人っぽく見えますね、とか、みんな絶対もっとあるだろって言葉を、必死にオブラートに包んでてさすがに笑った。が、しかし、時を同じくして私の部屋からは、古いカメラが消失していた。そんなことはないとは思ったが、さすがに泥ママのあの発言の後だったので、コメントで、泥ママさん、うちからカメラ借りた？まさか今日とは思わなかったから、カメラなくなってちょっとびっくりしてたの。と、書き込んで聞いてみたところ、即ブロックされた。それから連絡をしてみたが、泥ママからは返事もない。戻ってくるとは思っていなかったが、こちらがあげたと思われたくもないので、自分で新しいの買ったら、ちゃんと返してね。と、最後に送って、こちらも泥ママのことは、一旦忘れることにした。念のため、自宅をいろいろ見て回ると、使う回数が少なかったタブレット、古くなって予備にしていたヘッドセットなどもなくなっていることに気がつき、そこで初めて自分がカモにされていると気づいた。正直、ネットでできた友達に浮かれてたよ。たくさん怪しいところもあったのに、まあ、それなりに信用してると、怪しくてもこの人に限ってって思っちゃうよな。一致の気持ちもわかるよ。泥ママって最初から近寄りたくない問題ある人だって、勝手に思い込んで被害に遭ってる報告は泥ママ系の話聞いてると結構な頻度で聞くさ。おう、みんなありがとう。しかし自分が甘かったっていうのは自覚してるから、それは結構反省してる。それから泥ママと距離をとって半年経過した。半年も経過していると泥ママのことなんて、すっかり頭から消えていたし、カメラや盗まれたであろうものたちも、気持ちから切り離すことができたんだ。おう。しかし半年か、そんだけ経過してやそんなもんか。漏れなら末代まで一族全員財布落とす呪いかけるレベルで覚えてるけどな。お前は今が末代だろ。つっても、もう関わりたくないし。携帯需要用だよ。ちょうどその頃、最近疲れるなぁとかこぼしたら、配信でリスナーからゲーミングチェアたるものを、教えてくれた。長時間座り仕事だし、配信も仕事も、少しでも楽になればって思って、配信中に購入、リスナーたちに、届くのが楽しみ。今度の土曜に日時指定したんを、とか言って、その日の配信は浮かれまくってた。で、ゲーミングチェアが届く当日、土曜日は本来仕事が入らないのだけど、その日は運悪く緊急の案件が入ってしまった。リスナーにゲーミングチェアを組み立てる動画を、配信すると告知を出してしまっていたため、急な仕事で明日にリスケすることを再告知、がっつり仕事中に届くので置き配に変更し、自宅にお迎えするのが楽しみだ。と、悔し涙を添えて自虐的な感じで投稿した。この時私は必死に見バレ対策もしていたし、自分の家の風景や日常系の写真を一切投稿もしてない、という油断から、置き配のことを投稿したところで問題ないだろうと、かなり楽観的に考えていたんだ。ああ、けど、荷物届くくらいだったら、普通に行っても大丈夫って思わん？漏れだけ？いや、普通に危ねえよ。同じアパートで自分の配信見てる奴がいたら、その時間に置き配がある家が好きな配信者の部屋って、考えちゃうだろ？そこから配信してる時間とか考えて、いろいろ情報集めちゃえば、特定なんて早いぞ。それ以前の問題に、泥ママに住所バレてんだよな。スレミンの言うように、ネットはどこで繋がっているか、誰にもわからないものだ。短い動画投稿や顔出し配信アプリが増えた現代、こうした危機感が薄れているので、SNS を利用している人は投稿内容に、注意が必要なのである。実際、飲食店の料理や雑貨などで現在地が特定されたり、制服の交渉で学校がバレたり、配信中に入った選挙カーの政治家の地区で住所が特定されたり、わざと変わった落とし物をして、それを投稿した人物の住所の割り出しを行ったりなどもあり、本当に注意である。それにしてもこの一致、危機感欠如しすぎないか？これ本当にその通りなんだよ。
私の場合、戸建てだし置き配は門扉開けて、玄関前に置いてもらってたからそれも相まって超油断したよ。土曜の昼、子供は習い事、夫は仕事、私はゲーミングチェアとご対面とウキウキ。しかし、時間を過ぎているにもかかわらず、玄関にはそれらしきものはない。配送状況を確認すると、すでに配送済みとのこと。インターホンの人感センサー式防犯カメラチェック、映る泥ママ、手際よく軽トラに乗せられる、私のゲーミングチェア、リビングに響く私の悲鳴。そりゃあ、悲鳴あげるわな。意味がないとわかっていても、私は泥ママへ電話。当然出ない。とりあえず証拠もあるし、私は急いで警察に行って、被害届を出した。午前中に仕事、昼間に盗まれたゲーミングチェア、夕方にヘトヘトになって帰ってきた私。しかし、泥ママの住所も渡したし、警察が泥ママへ連絡するのも時間の問題。泥ママが配信中に警察が押しかけてくるとか、そんな歴史的瞬間に立ち会えないかという。そんな好奇心から私は泥ママの使っている、配信アプリで新しいアカウントを習得。しっかり泥ママをフォローした。ワイも泥ママの配信みたい。晒すのはちょっとリスキーだからやめとく。で、ワクテカしながら待っていると、ちょうど夕飯が終わった頃の時間に、泥ママが配信を始めた。この時間ならギリギリ警察も来るのではなんて思いながら、私は泥ママの配信を視聴。映った泥ママの背後にあるのは、紛れもなく私が注文したゲーミングチェア。これさ、カバーのオーダーができるタイプで、私のフォロワーさんにデザインしてもらった、イラストが椅子の頭の部分に書いてあったんだ。腹渡が見えくり返るって、こういう時に使うのかと私は長い人生を振り返ってしみじみ思ったよね。うわぁ。これは一致の、気がめっちゃわかる。しかもフォロワーのデザイン入ってるとか、絶対他人に触られたくないやつやん。しかもゲーミングチェアってまあまあするよな。ちょっといいのとかだと、3万から5万くらいするし。私の ?6 万だよ。ああ、そりゃ腹渡にえくり返るわ。泥ママが、聞いて。今日私の友達が、この椅子くれたの。超可愛いし、すっごく座り心地がいいんだ。とか喋り出して、今すぐにでも警察が来ないかなと、ハンカチギリギリしてたよね。ハンカチは噛むものじゃなくて、涙を拭くものだよ。ほら、涙拭けって。ありがとう。だが私も諦めてはいない。警察が入ってくるのを今か今かと待ち望んで、食い入るように泥ママの配信を見ていた。すると突然、配信画面から爆音が響き渡り、カメラが反転、泥ママの悲鳴を最後に、配信画面はフローリングを映して静止。あまりにも爆発音が大きかったのか、同じ家にいた泥旦那がすぐに駆けつけて、配信画面を切った。急展開すぎん。この時はさすがに何が起きたかまではわからなかったが、その数十分後、泥旦那から私に連絡が来た。もしもし、一致さんですか？うちの妻が受け取ったゲーミングチェアが、突然爆発を起こし、妻が大怪我をしました。現在妻は病院に搬送中です。そちらから受け取ったものが爆発したので、治療費などについて詳しくお話をしたいと思います。と、冷静でありつつも、静かに怒っている感じで一方的にまくし立ててきた。どうやらゲーミングチェアは私が泥ママに、プレゼントしたことになっているそう。私はできるだけ丁寧に、落ち着いて、その置き配の荷物盗んでおいてなんや？事実確認もせずにどの口が答えとんのや。こきとら証拠映像もあんねんで。警察にも相談済みじゃ言われい。首洗って待っとけや。ついでに過去に盗まれたカメラやタブレットといった電子機器も耳揃えて返してもらうわ。とがおとなしくしてやけ上がりよって。盗人が盗品で怪我して被害あったとかどの口からクソ出しとんじゃぞアホがよ。淑女の品のある雅なお言葉でお伝えした。冷静さと落ち着きについて詳しく、怒りに任せててくさ。おとなしいと丁寧って広辞苑で調べてこい。すまそ。ちなみに警察に相談済み、という事実が聞いたようで、泥旦那は慌てて謝った。警察に自分から連絡して事実確認をした後、先ほどは妻からの情報だけで高圧的な態度をとって、本当にすみません。妻が退院したら、今まで盗まれたものや、今回壊してしまった、ゲーミングチェアについては弁償させます。もう少々、待っていてください。どうやら部品が、貫通したらしく、そのまま入院が必要なようです。泥旦那はどんどん声に元気がなくなっていった。っていうか、貫通ってなんだよ。
ゲーミングチェアに転生したウラドツェペッシュ、一回きりの命を爆炎に乗せて泥ママのケツを串刺しする。とかいう再生数が少なくて消え去る。チューブ漫画動画やな、に乗ってるつまらなさそうな小説を勝手に作って思い浮かべてしまった。私は好奇心が抑えられず、ついつい詳細を聞いてしまった。いや、それは、不可抗力。誰でも聞くと思う。なんでもゲーミングチェアの高さ調節をする装置が、突然爆発してしまったそう。ガス圧式の高さ調節のシリンダー部分が、突然爆発し、金属の棒が椅子のシートを貫き、一緒に股間を刺してしまったのだそう。ゲーミングチェアは解体されて、シートごと泥ママは搬送されたんだそうだ。すまん。一致。結構な事故なのはわかるんだが、絵面想像すると、どうしよう。椅子爆発してお尻貫通とか、小学生が爆笑しそうな文字で笑ってる俺がいる。安心しろ、ワイもや。説明受けてた私が一番笑いそうだったぞ。で、まあ、そんな説明を受けて、電話を切り、一呼吸置いて爆笑してスレを立て、今に至る。ついさっきの出来事かよ。リアルタイム実況です。こんなんで笑ってる配信者とか、不謹慎すぎて、各方面からバッシング来そうじゃん。でも誰かに聞いて欲しかったんだよ。よし一致、お前の配信アカウント教えろ。ガスバーナー持って突したるわ。やめれ。炎上させに来んな。そんなわけで、泥ママの、asshole explosion した話だ。結構興奮して勢いに任せて書いたところとかあるし、読みにくかったらすまそ。あとはもろもろ弁償してもらって、泥ママ訴えてって、感じで進むと思うんだけど、まあ、この件落ち着いたらまた報告に来るお。じゃあみんな、しばし待っててくれ。オケ楽しみにしてる。落ち着いて、冷静に対処しろよな。こうして一致は一時的にスレから姿を消した。それから数週間、スレミンは一致の帰りを待ち、スレを落とさないように保守。一致が戻ってくると、泥ママの結末が気になるのか、スレは再び勢いを取り戻した。ただいま、泥ママの、asshole explosion した一致だよ。ちょっと、笑えない展開になった。おかえり一致。こちとら肛門だけに、結末がずっと気になってたんだが、誰がうまいこと言えと。けどなんか深刻そうだな。大丈夫か一致？のんびり読むから、自分のペースで投稿してちょ。ありがとう。あれからのことを少しずつ書いていくんだが、結論から言うと泥ママ、出血多量で死んだ。お前暗く描いてるけどケツ全部カタカナのせいで、めっちゃ笑えるからやめろ。へいシリ。すまん。いやさ、事故原因調べたら、どうも製品自体の不具合だったみたいで、特に泥ママは間違った使い方はしてなかったそうだ。で、ちょっとここからグロ注意なんだけど、通常ではありえない威力で爆発したせいで、鉄の棒が思いっきり泥ママを貫通し、被害はケツだけにとどまらず、身体の中の、あらゆる器官が傷ついてしまったんだそう。うわ、マジか、冷え、怖え。これ何が怖いって、私もその日普通に、そのゲーミングチェアを使う予定だったっていうことよ。被害に遭ってたのが、私だったかもしれないって。いや、確かに、これは、まあ、当事者からしたら笑えないよな。ケツを全部カタカナ表記にでもしないと、マジでやってらんない。そこについては悪意しか感じねえけど。泥旦那、そのことを報告に来てくれて、ゲーミングチェアの代金、今まで取られたものの返却、そして慰謝料を包んで持ってきてくれたんだ。泥旦那は、調べたところ、一致さん以外の人からも、優しさにつけ込んで、平気で人のものを取ったり、借りても返さないということがあったようです。それも、自分が知らなかっただけで、結構長期的にこういったことがあり、同級生や地元の知り合いからは距離を置かれてました。今回の件は、今までのこともあって、泥ママに罰が当たったんだと思います。一致さんにはご迷惑をおかけしてしまって、本当に申し訳ありませんでした。と、しっかり謝罪してくれた。泥ママがいなくなったから、変な話、泥旦那さんには責任なんてないんだけどね。それでもしっかり謝罪してくれて、私のせいで泥ママがあんなことになったのかって、気持ちもちょっと晴れたよ。多分、泥旦那は一致がそう思ってると考慮して、謝罪に来たんだろうな。泥ママが盗まなければ、ああなってたのは一致だし、悪いのは100泥ママだけど、それでもね、泥旦那がマジで常識人でよかった。で、泥旦那はさすがに一人で子育ては難しいらしく、実家に帰って仕事しながら子育てもするんだそう。書き込んだ当日は私もこんな形で、
泥ママと決別するなんて思いもしてなかったよ。いっちー。ケツ出てる。やめえや。そんなわけで、ちょっと胸くそ悪い感じで終わったけど、泥ママケツ爆破事件はこれで幕を閉じたんだ。こんな結末を迎えるなんて、予想してなかったよ。しかもさ、その後爆発したゲーミングチェア、事情聴取で見せられたんだよね。ギャー。ショッキングすぎるだろ。いや、マジでトラウマもんだよ。しかもそのせいでゲーミングチェア怖くなってん。今配信こたつと座椅子でやってるよ。ここまで PC 周りが充実している令和の現代で、床に座って昔から使ってる座椅子で配信するなんて、誰が想像したよ。もちろん、ガスシリンダータイプ使わなければ、そんな爆発を心配する必要はないのだけど、それにしたって椅子の大惨事がひどすぎて、ゲーミングチェア見るとどうしても思い出して、結構無理になってしまったよ。無理もないだろ。そりゃ、状況が状況だから、事情聴取も必要だしな。でもまあ、正直、ちょっとどころかかなり後味悪くて、スレに来て吐き出したいって気持ちはあったよ。みんな、今日は聞いてくれてありがとうだよ。まあ、配信でリスナーに聞かせることでもないしな。ケツって単語が渋滞する配信も、ちょっと見てみたいけどな。鳥取神殿のにんなこと言ったら炎上すんだろ。そこはさすがに判断できるわ。今後はもうちょっと警戒心も持とうな。ネットに限らず、最初は普通ってやつは、そこそこの割合いるからな。そうそう、スレでもよく見るよ。ちょっと仲良くなった手前、疑いきれないとかね。今回の経緯とか見てると、ちょっと一致心配。ありがとう。今回は事後報告だったけど、今後もしもこういう泥ママみたいな人がいたら、スレで相談させてもらうかもしれん。一番いいのはそんな相談しなくてもいいように、泥ママが近寄ってこないことなんだけど。それじゃあ、色々あったけど報告はここまで。最初の報告といい、今回の報告といい、長文乱文失礼した。読みにくいところとかあったらごめんよ。大丈夫だよ。ケツにずっと笑ってた。一致お疲れ。まあ、疲れにくい座椅子もあるし、床配信でもいいんじゃないか？一致おつー。ケツに気ぃつけろよ。こうして一致はスレを去ったのだった。自分が購入して利用する予定だったもので、こうした重大事故が起きてしまった時のショックというのは計り知れません。今回は泥ママが持ち去ったおかげと捉えるべきか、それとも泥ママへ罰が当たったと捉えるべきか。なんとも言い難い状況になりました。あなたは自分が盗まれたものが原因で泥ママが、ひどい目にあったら、どう捉えますか？今回の動画について、皆さんのご意見などをコメント欄でぜひお聞かせくださいね。動画が面白いなと思った方は高評価やチャンネル登録も、お願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。